何やらまがまがしい気配がする。周囲に注意しろ。下がれ。この湖の氷が砕かれ、我は長き封印から解き放たれた。だが長い間封印されたせいで、思うように力が出ぬ。我が名はネドラ。貴様らの命を我が糧としてやろう。やつだけにしてくれるわ。大地の力よ。攻撃第一。勇者潜在。許さぬ。俺たちの勝ちだ。この強さ、はるか昔に相まみえた勇者老師を思い出すわ。だが所詮は人間。なんだ、体が動かねえ。おのれの無力さをあの世で悔やむがよい。貴様らの命食らい尽くしてくれよ。体中から力が抜けていく。なんだこの耳障りな音は。忌まわしき魔物よ、風の裁きを受けなさい。
皆様、今お助けいたします。はあ、お前、もしかして。私は勇者を守る宿命を負って生まれた聖地ラムダの一族。世界が滅びようとも命に代えてあなたをお守りいたします。よくぞご無事でいてくださいました。セーニャ、あなたが助けてくれたのね。ありがとう。今までどこでどうしていたの？私、あれからずっと一人で魔王による災いで苦しむ人々を助けながら聖地ラムダを目指していたんです。黄金の氷山が溶けたと聞いてやってきたら、まさかこんなところでお会いできるなんて。聖地ラムダ、そこに行けば魔王を倒す手がかり、神の乗り物について何かわかるに違いない。神の乗り物、そんなものが。そういうことでしたら聖地ラムダの長老様がご存知かもしれませんわ。皆様、改めてよろしくお願いいたします。聖地ラムダはこの参道の先ですわ。さあ行きましょう。Thank you.
あんなに美しい場所だったのに。おお、おお、ベロニカ、セーニャ、私の天使たちよ、今頃一体どこに。お二人とも気を落とさんでくだされ。ベロニカとセーニャは双剣の姉妹、二人が一緒ならきっと大丈夫。セーニャ、もしかしてセーニャなの。お父様、お母様、ご無事だったんですね。セーニャ、おお、私の天使よ、よく顔を見せておくれ。セーニャ、ベロニカはどうした。一緒ではなかったのか。え、そんな、てっきりお姉様は先にこちらに戻っているのだとばかり。あ、いえ、やはりお姉様はこの近くにいるはずですわ。北の方から懐かしい気配を感じます。双子の勘ってやつか。この感じ、お姉様のものです。行ってみましょう。なあ、ここにベロニカがいるのか。どこにも見当たらないぜ。ここは子供の時から私とお姉様がよく一緒に遊んでいた場所なんです。ここにいると思ったのですが。お姉様、お姉様、どこにいるのですか。あ、あら、お姉様、こんなところにいらしたのですね。起きてください、お姉様。風邪をひいてしまいますわ。お姉様、どうしてしまったの？ん？お姉様の杖が光っている。それから勇者の紋章も。お願いです、こちらの杖に触れてみてください。もしかしたら。
られてしまうわ。私はどうなってもいい。みんな絶対に生き延びて、あいつから世界を救ってちょうだい。セーニャ、またいつか同じ歯のもとに生まれましょう。あいつのこと頼んだわよ。お姉様、私たちを助けるために。はっ、ベロニカちゃん、あなた最後の力を振り絞って私たちのことを。くそ、ベロニカ。若い者ばかり死に急ぎよって。お父様とお母様と里の皆様にもきちんとお伝えしなければ。世界中の命の象徴たる命の胎児よ、このラムダの地で生まれた若き命がまた一つ散ってゆきました。願わくば双剣の姉妹の片刃ベロニカの魂が帰るべき場所、命の胎児のもとへ召され、新たな歯として芽吹かんことを。皆様、本日は私の姉ベロニカのためにお集まりくださり本当にありがとうございます。姉は世界中の命を救うために己の身を顧みず最後まで勇者様を守り抜きました。皆様、命の胎児のところへ召される魂のため、どうか髪を一房聖なる火に手向けてくださいませ。you
ベロニカ、私の天使よ、私を置いて行ってしまうなんて。ベロニカ、こんな別れあんまりよ、あんまりだわ。セーニャはしっかりしたもんだけど、ご両親のあの悲しみをときたらかわいそうで見てられないよ。皆様にお話があります。どうぞ大聖堂の方へお越しください。お呼び立てしてすみませんでした。実はどうしても皆様にお伝えしたい話があったのです。皆様はもしかすると古の伝承の存在、神の乗り物を求めてこの地へいらしたのではないですか。なぜそのことを。先日私は胎児の神託と思われるある夢を見たのです。その夢の中で勇者様とセーニャは何やら白く大きなものに乗って空に浮かぶ不思議な島に降り立っていました。空に浮かぶ島だって。しかしベロニカの姿だけ見えなかったので、ベロニカの身に何かあったのではとずっと心配していたのです。嫌な予感はしていましたが、まさかこんな時にまで夢が現実になってしまうとは。ですが夢の世界で見たその光景は私にある神話の一節を思い出させました。ケトス、天高く空を駆け巡る神の使い、聖なる調べに導かれ勇者のもとに降臨する。夢に出てきたあの天の島こそ勇者様が目指すべき地なのでしょう。そしてそこに導くは神の使いケトス。私は今里中の古文書をひっくり返し、このケトスについて調べております。何か分かったらご報告いたしましょう。さあ今日はもうお疲れでしょう。皆様のために宿を用意しておりますので、ひとまず宿屋でお休みくださいませ。
この歌は古の時代から聖地ラムダに伝わる悲しき恋の歌。死に別れた恋人を愛おしむ者。神語りの里に一体誰がこのような歌を残したのかわかりませんが、私は幼い頃からこの歌が好きでした。大樹が落ちたあの日からずっと、私には心残りに思っていたことがあるのです。ねえ、お姉様。私とお姉様は、きっと、芽吹く時も散る時も、同じですよね。セーニャはいつもグズだから、どうかしら。でも、そうだといいわね。セーニャ、約束して。この先、私の身に何かあっても、一人で生きていけるって。そんな約束できません。お姉様がいなくなってしまうなんて、私、考えられませんわ。私は、ずっと後悔していました。あの時約束していれば、お姉様も安心して天に召されたのではないかと。お姉様の言う通り、私はグズだったんです。言葉や呪文を覚えるのも、道を歩くのも、何もかもお姉様より遅れていた。ですが、まさかこんな時にまで、先に行かれてしまうなんて。ごめんなさい。少しだけ。ほんの少しだけ。あなたの隣で、泣かせてください。ごめんなさい。やっと心の迷いが晴れました。お姉様が助けてくれたこの命、精一杯、未来へ繋いでみせます。もう、涙は見せません。さようなら。
ございます。もう日が昇っておりますわ。今朝長老様が宿屋にいらして、皆様をゼーランド山の山頂までご案内するようにと言い出て行かれたのです。先に起きていた他の皆様はすでに山頂の方へ向かわれました。さあ私たちも参りましょう。大聖堂近くの参道を抜ければ長老様の待つゼーランド山の山頂へ行けますわ。Thank you.